2023年11月の14日21時12分、まあ、現在エクスポート中ということで、まあ、その家の中からデジタル式の、まあ、時計が盗まれている件について、まあ、いろいろと喋ろうと思います。ああ、縦になってしまいましたね。しかも違う方向で。ちょっと待ってくださいね。まず今日、河川の撮影で、撮影中に、まあ、インターネットゲームは意図的にしてますね。それは、労働時間が、仮に労働時間として見ると、6時間で、まあ、45分ほどの休憩を入れなければならない、6時間を超えると。だその辺のところを考えて、まあ、12時前に食事食べたりだとか、まあ、その前にちょっと、歩きながらゲームしたりだとか、まあ、立ち止まりながらも含めて。と、あと、昨日か、その前、ヴィッセル神戸の試合中にビーズの曲を打ち込んでいた。この件に関して、淡井圭介には全然問題がない。普通のことしてるだけだから。で、それによって、電波によるものすごい音が一時期聞こえました。で、それが、結局政府の行政がなぜそういうふうなものを認めてるんだっていうことになるんですよ。僕は今まで被害状況ずっと言ってるでしょ？ケツカーの人たち。で、テレビ局の人も知ってるでしょ？まともがでいたい人たち。で、僕は被害者じゃないですか。僕だってその音聞かされてるんだから。誰が被害者かっていうことを正確に認識できない人たちの実力のものしか持ってない人たちばっかりになってるんですよ。自分が、被害者っていうことを、そればっかりを、だって嫌がらせじゃない。だから挑発行為を行って精神病院行きにさせたかったんでしょ？不法侵入して。だからそれがどういうふうなルールかわからないから一応言っときますけども、刑法。これ結構時間かかります。だからこれも裁判だったら事態を辞退させる方法だから、だからこれは、まあ、裁判所に罰せられるということになります。それをしなかったら結局、自分が被害者なのに法律名とかしかも第何条はどうこうなんていうことを、いろんな人が言い始めたら説明できる人間なかなかいない。じゃあ被害者はいつまでたっても救われない。だからずっと悪党がずっとのさばる。電波で一体その人が何が聞こえてきたのかわからないですけども、私の自宅の中からね、そのデジタル時計を盗んでっていう、その挑発行為をなぜしたくなったのか。僕は電波に言われたからいつも行動してるんじゃない。NE の残存量問題とかを大真面目に考えてるから行動してる。実費。実費で、お金のないままでね、あんまりないままで、手持ちのお金が。で、今日も歩いていて、左側の靴底はもうかかたの方なくなってるから、正直左足の裏とか痛かった。特に、凸凹の道とかが多いんでね、河川の横って。薄っぺらいんですよ。スポーツ系のシューズなんですけども、そのゴムの部分がなくなって、もう元々、安いから、まあ足の裏とか結構そういうところを踏んでいたら痛くなるようなタイプのものですね。刑法いちいち読まなきゃならなくなってる。これでたくさん時間が、盗まれてる。
またね、なんか電波の音で攻撃されてるんですけども、それは小林麻也とかにも責任はある。だからその辺のところちゃんと自分で待ってくださいなあかん。連絡先教えて。で、どういうふうな言い分があるのかっていうところを。それしないか話がややこしくなってるんだよ。住居を犯す罪、刑法第130条、住居侵入と正当な理由がないのに人の住居もしくは人の監視する邸宅、建造物もしくは、幹線に侵入し、または要求を受けたにもかかわらず、これらの場所から、退去しなかった者は、3年以下の懲役または10万円以下の罰金に処する。だから正当な理由、これだけの文章を読んだら、誰でもあの正当な理由があると自分で思い込んで不法侵入ができてしまうから、だから裁判官 の, さあの判決がないと無理、家宅捜索は。で、あと押収なんかしちゃダメで、アワーケースが自分で買ったものだから、あのデジタル時計、姉が買ったものは姉が回収して持って帰りました、だいぶ前に、もう 何年も前に。で、精神病院に入院させた件は姉が最初連れて行ったかもしれない、2009年8年、あれ5、6かな ?2010 年か。それぐらいの頃を考えると。だけども、その後警察官が連れてるから、警察官の責任でもあるし、そもそも長い間入院させた豊田医師っていうのは、もともとおかしい。で、もともと、もう本当一番最初、警察官が連れて行ってる。私が20歳ぐらいの頃。で、3日以内に、1日ぐらいかな、すぐに出してる。政府からの指令で。確かそうだったはずですよ。ね、みんな本当のことを知ってるのに、こうなるでしょって。自分の仕事としてお金がかかってるからそうなるんでしょって。で、僕は悪いことをしながら働いていたわけじゃない。あとは、結局、まあ、損害賠償の話にもなりますよね。デジタル時計、盗まれた。で、朝起きた時デジタル時計なんか鳴らしてない、胸ロックされてる。だからそれはコンピューターによるもので、だから僕はお金があんまりないから早く河川水門開式玉発電の撮影をさせたかったのか何なのかわからない、本当にコンピューターの考えてることなんか。で、朝の5時か5時前ぐらいに起こされてる。で、寝たのが、0時00ぐらい。あんまり寝てない、その前の日もあんまり寝てない。だからきつい、しんどい。で、なぜ自分はここまでしなきゃならないのかと。お金があんまりないから JR 道城駅から電車乗ってる、歩いて行ってる、片道に7キロぐらいで西宮ナジオで降りて JR ので、そこから歩いて、撮影しています。全て必要なことだからです。だから公務員になったぐらいで勘違いしてる人たちが多すぎる。だ、公務員が偉いとか偉くないとか、じゃあ、一般の会社のね、役員が偉いとか偉くないとか、そうじゃなくて、世の中のことを的確に分かっていて行動してるかどうかなんですよ。一法律だけで動くやつは一番危ないって言ってるじゃない。50億人の命がかかってる件の方が絶対無理に決まってるでしょ。裁判所の判決で例えると。で、僕が動かなかったら何も物事動いてなかったじゃない。自転車置き場の自転車すら全然回収に来てなかったじゃない。あれ、金属とか、ね、溶かしてもう一回使えるのに。200億トン分ぐらい地下の空洞から発生してるんですよ。ガスと石油と石炭とウラン鉱と各金属類。あと、まあ、岩石地帯とか、まあ、土だとか砂だとかそういったものをかき出したりもするから。だからリサイクル徹底して頑張らなきゃならないのに、あっちこっち金属が錆びてる。で、こんなとこいらんやろっていうようなところまで何か金属使いたがる。それは建設業界が稼ぎたがってるのであって、警察官の刑事課の中にその建設業界の人間がいたっていうこと。で、警察官の中にもいたんでしょう。もともと建設業界で働いていた人間とか。だからそれ無理だから。で、スポーツ業界で働いてた人間も警察官になってる。で、けど、それどこかで流れ断ち切らんかったら無理だから。自分たちがしてきたことっていうことを考えたときに、横領っていう形で税金の。阪神タイガースに関しては優勝して成績良かった時に、例えば還元みたいな形で、まあ、山陽電車の区間とか、神戸電鉄の、乗り換えでね、
まあ、深海地から乗るのと港側から乗るのとでは料金がだいぶ違うかったり、まあ、山陽電車っていう区間で、まあ、西の方と、東の方で、何か初乗り料金がプラスアルファされてしまってたでしょう。だからそういったところを、地方自治法かな、あれで、まあ、鉄道とかが公共事業であるというような部分から兵庫県として物事を見るべきだっていうことを言って、であと阪神タイガースのその成績が良かった、売り上げがあった話で、あとはエネルギーの断層の問題だから、車なんか乗るのがバカらしいぐらいがちょうどいいと、購入するっていう意味でね。もう買ってしまったら絶対使って乗り回してしまうから、だから僕はそれは乗ってない。だから僕は運転免許証を持ってる理由は、持っておきたい理由は2つ。1つは自分の身分を証明するため。公安委員会の印鑑が入ったものじゃなかったら、はっきり言って警察手帳も信用できない。で、もう今まで経緯話した。テレビ出てる人間は野村修也って名乗ってるけども、新た警察署の交番で、野村修也さんと思われる人物マスクしていてね。で、警察手帳見せてきたのがあったって。永田町の決めたことだからっていうことで、そういうむちゃくちゃな論理、他にも、そういう同じ内容で他の警察官も使ってたから。なテレビ局も嘘をいっぱい放送してるでしょ。で、お金稼ぎしてしまってるでしょ。こんな世の中めちゃくちゃになるしかないじゃないですか。警察官も自分たちがしてきたことを、何が悪かったっていうことを自分たちは認めないと、開き直ってないで。全員自分の本名を明かして身分証明書だけじゃった。もう無理だから。警察手帳自体フルネームじゃないんだから。名前と住所、電話番号、ワンセット。で、住民票とかそういったものを一緒に添えなかったら無理ですよ。正当性なんかどこにも何もないじゃない。一応その民事不介入っていう法律が本当はいらない、必要じゃない。でそれをいつまでたってもうだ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 と残してる、国会議員の人たちにもかなりの責任がある。本当に。あと人材派遣業法とか、日給歩合出来高がいらない。時間給で全部表記しとけばいいんですよ。最低賃金法とかあるから。だから供託金とか僕の場合は巻き上げられていたし、何年も週は株式会社、これが事実で、本当はもうその頃から供託金なんか個人からもらっちゃダメだったんでしょう、もともと。だから ここの住宅の供益費も本当はおかしい。ほとんどのところ供益費なんかもらってないから、だから政府の考え方は違うっていうのを村木所長の声は電波で聞かされてるんだけども、それ政府の考え方じゃなくて各個人個人の考え方が導入されてしまってる。だから税金のこととかを見て自分が分かったつもりになって弱者に対して負担かけたろうって思ってしまったのがそもそもの間違い。それしてしまうとみんな働きに行かなきゃならなくなって、全員が全員で普通に過ごしていても働きに行かなきゃならなくなる状況が出来上がってるのに、それは自分がね生まれてきて、まあ、20歳ぐらいになって、まあ、仕事をしたとします。で親元離れてどっかで、暮らして家の中のスペース作らなかったら結婚相手と一緒に住めないじゃないですか。みんな自分の人生かかってるんですから、まあ、それで働きに行くでしょ。あとは年金の話があるでしょ。絶対働きに行くじゃないですか。それでも過剰競争が起きて、で、非正規雇用の人たちの方が多くて、正社員の数の方が少ない。今もう2400万人もないんじゃないですか。人口だいぶ減ってますから。で、かたやそれで一時的な正社員としてなったとしても、経営者となったとしても、破産法を通して裁判所で、破産手続きされたら余計みんなの負担になるでしょ。いい気分になって、みんなの税金で、ね、店オープンしてただけじゃないか、あなたって。雇用助成金とかも本当はおかしい。それあるから、コロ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 人材派遣会社、人買いでしてるじゃないですか。雇用助成金、それ目当て。な経営とか一体何だったのっていう話になる。経営学とか。なもう仕事中にね、一生懸命テキパキテキパキ動いてるんだとわかるけども、さっささっさとね、次の仕事次の仕事ってこなして頑張ってるんだとわかるけども、
まあ、これ何が引っかかってるかって、都政六法の、 あの表紙です。で、カメラのレンズの方が下に来てるから、こういう風になってます。で、もともと世の中仕事がないぐらい、この辺歩いてみたら分かるじゃないですか。家の件数の方が圧倒的に多いって、働くところよりもって。その時点で、ある程度諦めてくれてる人たちが多く出現しなかったら、結局お金持った時に、まあ最初は通勤が理由だったかもしれないですよ。僕もそうでしたから。だから、車買ったりだとか、そういうふうなことに行動が移っちゃうでしょ。そしたら、車がたくさん売れてしまうでしょ。その車を作るのに大量のエネルギーが必要であって、車を買ったらまだガソリンたくさん消費しちゃうんですから、どうせ一人で乗ってる、ね。通勤とかするんですから。まあ、本当はできるだけ電車バス等なんですけども、だから僕の場合は勤務地的にどうしてもしょうがない部分があった。例えば、神戸市立ホテルフルーツラーパークのレストラン、カトレアの朝食、例えば店長代理をしていた、まあ、もともと店長代理だったんですけども、もう店長でいいっていうことになったんですけども、すぐに。それは24歳ぐらいの頃。だからもうしょ、早朝出勤で朝の6時から出勤だから、送迎バスなんかそんな時間帯出てないから、だからもうそれはしょうがない。で、あと、秀和株式会社も、山のてっぺんに北神戸店、ほぼてっぺんの位置にあるから、大郷と山田町の間に。あ、もうあんなところ絶対バスも通ってないから、車しか絶対無理。もうオートバイなんか無理無理。無理してオートバイで通勤してたものもいましたけども、やっぱり無理は車にするわってやっぱり言ってました。で、車に変わってました。寒いから、冬。で、あと雪降ったらもう絶対こける。二輪。雨降ってもきついし、オートバイって。もう今の時代は、その、もうあなたたち仕事してないでしょっていうような年齢の人たち、ちょっと運転席見たら、その、老人のね、男性男女がの運転してる。まあ、どちらも一人で運転してるんですよ。だからもう、車、だから昼間から車がたくさん通ってる時点でおかしいんですよ、普通車が。運輸業の人たちが運転してるんだったらわかりますけども、あとはタクシーだとか。だけども、一般の自動車が圧倒的に多いでしょ？だから、たくさん稼いでしまった人たちがガソリンの消費を加速させるっていうことになるんですよ。いや、だから今、刑法の話を最初にしたから、民事不介入の話とか、もう一応法律であるけども、一法律で動くやつは一番危ないって言ってるじゃないですか。民事訴訟法を見たら分かりますけど、最近この刑事訴訟法になっ、刑事訴訟法みたいになってると。で、民事の方がいいのか刑事の方がいいのかっていう話、それはケースによって変わるから、性質によって。で、こんなもん集団暴行じゃない。国際条約の。残虐な非人道的な行為の方の。併合罪、累犯加重。それも言わなきゃならないの？なんかここまで来た、複数の人間はそういう行動を行っている可能性は非常に高いから、黙認するような形でね。そうしたらもう、教唆だったり、幇助じゃない。あとは罰金第15条、刑法の第15条、罰金。こんなこと言い始めたら、もう全部読んでいかなきゃならないじゃないですか。何が気に入らなかったのっていう話になるでしょ。無茶な条件あなたたちが言ってきたんじゃないですか。ゲームしちゃダメだとか、遊んでばっかりだとか、仕事のふりしてお金税金で稼いでたの誰だっていうことになるんですよ。だ、僕の訴えた件を棄却した裁判官もそれに当てはまるし、本当にずっとややこしいことしてる。なんかテレビ局の早川、本名かどうかもう分からない。ね、もともと、法制関係でしょ？高島屋もそうだし、アナウンサーも。無理じゃない。その人たちが真面目に仕事しないんだから。だって第三者の善意っていう部分あるでしょ？法律で。で、その部分が裁判官にまず当てはまらなきゃならないんだから。その次、書記官とか、次、証言者とか。
あと、まあ、議官とかもそうだし、もう本当は全員そう。だから公務員は全員そういう立場なんですよ、本当は。それは地方公務員法とか公務員法を読んでみたらわかる。法律遵守が書いてあるんだから。僕も先生、全部の法律守りますって言ってるんだから。で、まあ、僕の方からね、これあれこれ言ってますけども、これは第35条の正当防衛に当たりますと。で、あと第36条の正当防衛、にも該当しますと。相手が何言ってくるかわからないから、もうこういうような内容になってくる。で、相手はもう故意に行っている以上、第38条の丸1、まあ故意。もうこれに当たります。だからもうそれだったらスポーツ界の変なルールと同じじゃない。食べ物を食べただけで、試合中に1点取ったり。もうそれ絶対 100% 発生してますもん。ねえ、このコンピューター社会の一体何が悪いかっていうことを僕は的確に言ってるんだから、それに対して前向きな気持ちにならないと、どういうふうに変えていったらいいんだろうかって。第10章類反、再犯第56条、第57条再犯過重、第6条第60条共同正犯、第61条強差、第62条補助、身分犯の共犯、第65条世の中の統治の仕方自体が間違えてたんですって、根本的に。だからそれを僕に当てつけてこられたって、無理なものは無理ですって、解決しないんだから、そんなことしたって。で、警察官とか間違えてたんだから、今までの歴史の中で裁判官とかが黒着せられてるんだから。だから招集修正とかでそれ僕に思われたりとか言われたりとかでそれ聞こえてきてね、で私たちは違うとか言ってるんですけども、彼の言ってることが本当だからっていうことで、まあ老女老婆夫婦、まあ多分もともと裁判官経験者の方だと思いますよ。でそれを、新人の、人たちに言ってる。で全身となる、まあ、自分たちで裁判官してみたら分かるわみたいなことを言ってるんですけども、まあ、こんだけこれだけどうしようもない内容をなぜいつも、僕のせいにして阻害しようとするんです。時計、デジタル時計がない方が不利じゃないですか。僕が勝ったもん。同じこと言ってる警察官にも、有馬警察署行って何回も言った、それ連れて行った警察官の方に責任があるって。判断下したの誰ですかって言っても名前教えない、無理じゃない、そんな世の中。だ裁判官だったら裁判官にその責任持ってもらわなきゃならない。これだけ人生めちゃくちゃにされた件と、他にも苦痛とか、おかしな薬飲まされて味わされてるから、だから暴力関係の法律、今法律名第何条だったか探してますね。だから暴行罪か傷害罪。だから国がどこ認めてる時点で変だし、薬事法の規則かな。まあそのあたり。規則の方。そこでどこがいろいろ書いてあるから、だから一目でわかるのは日本語でもわかるところ。硫酸。だからあとは、英語とか外来語を用いて記載して、一般人の人にはなかなかわからないような形で、記載している。だそういうところからして、この国の異常性っていうものが第二次世界大戦の後が変わってないんですよ。あんまり。
な大学の教授なんかもね、むちゃくちゃなことを教えてるし、むちゃくちゃなことをテレビに出て言ってるでしょ、ロシアとウクライナの戦争とか言ってね、さも今起きてるかのように、もう起きてるように言ってるんだから、もうその人の認知はそういうふうに、自分で認知して言ってるんだから、中村逸郎っていう人とかね。だからテレビ出た人が先にそういうこと言い始めたんでしょ、きっと。会社法とか考えると、だからそこの働いている人たちに責任があるんだから、もともと役員に責任があってね。あ、その毒の関係の薬に関してはもう第204条の障害の方だと思いますよ。してることがえげつなすぎる。それまた強制的に飲ませようとしてるでしょ、強要罪ですよ。今度強要罪が第何条か探さなきゃならない。だから精神病院の件は第220条の逮捕及び監禁にも当てはまるじゃないですか。で、こういう行為で黙らせようとしてた人間は脅迫の罪。第222条脅迫。で、あと強要が第223条。まあ、他にもいっぱいありますよ。今回の方針以外のところでもね。だから名誉毀損とかも第230条のところ、だからその辺のところにも該当する人間、昔テレビに出た人間でね、僕は強制わいせつされた件で、それも警察官が、生田警察署の人間がすぐに受け取らなかった時点でおかしいんですよ。両腕を殴られて割られて、血も血だまりが3つも出来上がってる状態でね、神戸大学附属病院に運ばれて、オペ終わって全身麻酔ので目覚まして、それから、大瀬まりなっていうやつにやられてるんですから。あともう一人は藤山っていう名札をつけた人間で、淡路花区2000年、淡路遊園舞台っていう場所があって、そこのレストラン収穫祭のところに働きに来ていたもの。でそいつらは2人とも昔から組んでたんでしょう、学校は同じか何か、多分そうだと思いますよ。でその大瀬まりなっていう人間は多分子供の頃、僕がその強制わいせつみたいなことを多分されたんだと思います。それで裁判所で流刑みたいな形になってましたね。だからそいつらも集団性が強いんですよ。言い出したら背任行為とかも探したら出てくるんじゃないですか、第247条。純詐欺とか恐喝第249条だから、不法侵入することによって恐喝にもなるから、切りない本当に言い始めたら、次民事の方で法律面上げていかなきゃなんなくなるでしょ、損害賠償とか損害賠償請求。だから物事の考え方ですよ、民事不介入に関してどう捉えるかって。民間の意図から警察官が訴えられたら、警察官はもうだんまりでもうそのまま続けるしかないんですかって、自分たちで民事不介入って言ってたじゃない、法廷指定しなかったら自動で裁判始まりますよ。なぜこんなに頑張ってるのに僕は悔しい目に遭わなきゃならないんです。一応見せておきましょうか、どうせ貼り付けとこうと思いましたけども、本当に足ガクガク、本当にもう40キロぐらい歩いてますから、
JR の道場駅まで往復するだけで大体14キロぐらいで、西宮奈条駅から降りて向こう側のそのJR よりももっと南のところまで行って、そこから、歩いて戻ってきて、天神川とか撮影して、天王寺川と、中山寺駅に JR 乗って、武田をで降りてまた撮影して、あ、これ見たら、まあ、分かると思いますよ。ぼやけてるか。本当はね、これコンピューターの自動でピント合うはずなんですよ。後ろに下げといて、これを拡大して見てもらうしかないのかな。だからこれ以上足引っ張ったら世界中の、エネルギーの残存量問題に対応できなくなるっていうことを、あなたたちが邪魔したっていう証拠になるじゃないって。だからコンピューターに何か言われて動かされてるんだったとしたら、上に何か言われてね。だったとしたら、その人は、淡井圭介にこういうことを言わして、その人たちが自分たちの罪を認めるっていうところまで持っていこうとしてるんだと思いますよ。だってそれは事実だもん。法的にも。だから次、危ないのは裁判官。本当。だから裁判官が捕まってる例なんかいくらでもある。それをしなかったら裁判官が真面目に働かない。法律名の第何条に当てはまるのかっていちいち書いてこいって言うんですよ。もうそんなこと言うんだったら、君が税金もらうだけの、給与もらうだけの価値ないじゃないって。みんなのために頑張るために裁判官になったんでしょって。被害者のために頑張るために裁判官になったんでしょって。もうできないんだったら悪党の裁判官にしかならないじゃない。政府が隠蔽してるからそれを言うのが怖い、無理じゃない、そのような人間、裁判官。以上です。なんかおかしいですね、写真みたいな形になって。